今回はソフトクリームを一緒に食べたいと思うイケメンランキングを発表。ぜひリラックスしてお楽しみください。第10位、千葉雄大。ソフトクリームをペロッと舐める姿がたやすく想像できた。絶対可愛い。見た目が可愛いけれどしっかりしてそうで会話が楽しそう。ソフトクリームが似合う。アイスには童顔が似合います。可愛い人には可愛いものが似合いますね。一緒にインスタ映え写真を撮ったり原宿をかっ歩したい。第9位、吉沢亮。イケメンなのに緩くてユーモアもあって面白いから、無理して会話をしなくても楽しく過ごせそう。アイスを食べてる顔を隣で見ることができたら一生のうち5本の指に入るレベルで美しい景色に認定されるはず。もし吉沢亮さんとデートするなら、人目を避けて郊外にドライブしてちょっと田舎の道の駅でのんびりソフトクリームを食べたい。第8位、平野紫耀。屈託のない笑顔を向けられることを想像しただけで楽しいしドキドキする。一緒にニコニコしながら食べられそうだし、天然でトークも楽しそう。女子友みたいな楽しい感じも頼れる彼氏感も全部持ってる。スーパー王子様なビジュアルなのに超天然発言が面白すぎる。ソフトクリームを食べてるだけなのに何かやらかしてくれちゃうかも。第7位、横浜流星。顔も美しいし礼儀正しさもあるし優しいので一緒に食べたい。ジップの食リポが可愛かったから何かを食べてる姿をずっと鑑賞していたい。流星くんと公園デートして一つのソフトクリームをシェアしたい。空手で鍛え上げられた細マッチョボディでシュッと涼しげな雰囲気を持つ流星くん。ソフトクリームを瞬時に溶かしてしまいそうな可愛い笑顔もお持ちです。第6位、田中圭。おいしいっていう笑顔を間近で見たら溶けちゃいそう。ソフトクリームを鼻の頭につけて食べそう。可愛い。笑顔を見ながらソフトクリームを食べるだけで幸せな気持ちになる。アイスの CM にも出演中の田中圭さんが6位。くしゃっとした笑顔と無邪気さが大人気です。第5位、中村倫也。ドキドキとほっこりがミックスしているので、バニラとチョコのミックスソフトをいただきます。何の前触れもなく突然あーんしてきたりしそうでドキドキする。声も顔も好きだからたわいもないおしゃべりをしながら食べたいな。ソフトクリームというスイートな食べ物も似合ってしまう私たちの中村倫也さんが5位。第4位、坂口健太郎。爽やか。ソフトクリームやアイスクリームがとっても似合う。一緒に食べたいけど緊張しすぎて顔を見れない。一口食べて何も言わずににっこりしてくれたらそれだけでいい。最高に爽やかな坂口さんとはピカッと晴れた海岸のテトラポットに座ってソフトクリームを一緒に食べたい。第3位、岩田剛典。可愛い顔で優しそうで食べるのが遅くてもニコニコ待っててくれそう。何をしていても何もしてなくても美しすぎて私が溶けそうです。遠くから見ているだけでもか。優しくソフトな雰囲気なのにふと見せるクールな姿がかっこいい。ガンちゃんがソフトクリームを食べるだけでもドームのチケットが完売しちゃいそう。第2位、竹内涼真。男らしくて爽やかで、でも優しくて可愛い。冷たいものを食べるなら爽やかな人と。龍馬くんは最高に爽やかだから一緒に涼みたい。スポーツ万能で運動神経抜群でかっこよすぎる。夏と氷が似合いすぎるイケメンといえば竹内涼真さん。爽やかすぎて眩しいよ。第1位、山下智久。かっこいいから。落ち着いてるし知的な会話ができそう。でも食べているものがソフトクリームなんてかわいすぎてキュンし。全然喋らなそう。こっちが焦っているのを見て意地悪されたい。ヤマピーのクールさとソフトクリームのイメージをリンクさせたコメントが相次ぎました。
一緒にソフトクリームを食べられたら心拍数最高値を叩き出しちゃいそう。以上、一緒にソフトクリームを食べたいイケメンランキングでした。あなたが一緒に食べたいと思うのは誰ですか？コメント欄でぜひ教えてくださいね。高評価ボタン、チャンネル登録もお願いします。